波乱続きの FIFA ワールドカップ。強豪国のスペイン、ポルトガルは苦しみながらも決勝トーナメント進出を決めました。グループ1位での突破を目指すポルトガルは前半終了間際。ベテランクアレスマ選手の技あり、シュートで先制します。さらに後半、PK のチャンスにキッカーはロナウド選手。まさかの失敗で追加点を挙げられなかったポルトガル。終了間際、イランにゴールを許し、引き分けに終わりました。同じ時間に試合が開始した強豪、スペインはモロッコに大苦戦。1点ビハインドで迎えた試合終了間際。ヒールで合わせるスーパーゴール。土壇場で引き分けに持ち込んだスペインがグループ1位。ポルトガルが2位で、決勝トーナメント進出を決めました。26日11時23分。